日立市って本当はすごいんです。日立のすごいところを各メディアを活用して一斉に広報する日立市って本当はすごいんですプロジェクト。これまでにもさまざまな日立市のすごいところをお伝えしてきました。第5弾の今回は、日立で見つけた風景ひとかけら、時間帯や季節によって変化していく日立市の美しい風景をご紹介します。 JR 常磐線日立駅。日立市出身の世界的建築家瀬島和義がデザイン監修したこの駅はガラス張りが特徴。これまでに数々の賞を受賞するなど、美しい駅舎として世界からも高く評価されています。そんな海が見える日立駅ならではの風景が。大煙突は日立鉱山の創業者久原房之助が塩害対策として1914年に建設したもの。高さ 155.7 メートルは煙突の中で当時世界一の高さを誇りました。およそ1キロメートルにわたる桜の並木が美しい平和通り。春の風物詩、日立桜祭りでは、ユネスコ無形文化遺産の日立風流物が公開され、多くの人でにぎわいます。この他にも市内では至る所で美しい桜を見ることができます。日立シーサイドロードは一般道では珍しい海上架橋。車窓から太平洋を眺めることができます。美しいのは昼だけではありません。夜にはこんな風景が。
日本夜景遺産に選ばれた上根公園からの夜景や、毎年冬には日立駅周辺がイルミネーションで彩られます。日立市は夜も美しく色鮮やかに輝きます。いかがでしたか？今回紹介したのはほんの一部。心に残る風景は人それぞれ。何気ない当たり前の風景もちょっと目線を変えるとかけがえのない思い出に残る風景になるかもしれませんよ。この素敵な風景をもっとたくさんの人に届けたい。おすすめの風景を切り取ったポストカード A Piece of 日立、10月24日土曜日からプラット日立で先行販売を、11月からその他の施設でも販売を開始します。1枚100円で全7種類、7枚セットは500円と大変お得です。ぜひお買い求めください。今回ご紹介した内容は市のシティプロモーション特設ホームページ日立風にも掲載しています。ぜひご覧ください。